デュプランティエと坂本が熱い方よ。先発デュプランティエが来日初完投初完封で3勝目。12奪三振、完封わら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 。デュプランティ嬉しそう。坂本、デュプはすごい考えてくれる。僕が考えることよりもさらに上のことを答えてくれて、デュプのおかげで抑えられている。デュプ、彼は配球の天才で、彼のおかげで三振が増えた。彼を信じて投げた結果。坂本、フォーン。デュプ、嘘つき。米殺し屋。配球の天才爆誕。坂本まんざらでもなさそう。デュープが坂本信者になってしまった。また坂本信者が増えたな。梅干しお願いします。